こんにちは、日向陽一です。今日はですね、夫婦関係の土台ということについてお話をしたいと思います。聖書の中にですね、こういう例え話があります。2つの家が建っていて、雨が、降ってきて、大洪水になって、2つの家がこう並んで建っていてですね、で1つの家は、洪水が来てもしっかりと立って、倒れなかったと。洪水が引いた後もしっかりその後も立ち続けたということなんですね。そしてもう一つの家は、洪水が来ると、倒れてしまって、そのひどい倒れ方をして、立て直すことができなかったという話なんですね。で、この二つの家を調べてみますと、一つの家は、その土台にしっかりとした岩が座っていた。その岩の上に家を建てていた。もう一つの家は、倒れてしまった方の家は、実はその土台を調べてみると、砂の上にその家が建っていたということなんですね。砂の上に家を建てるなんて愚かなことだというふうに、私たちは考えると思うんですが、これをですね、夫婦関係に当てはめて考えてみますと、岩の土台というのは信頼です。あらゆる確かな人間関係の土台には、信頼があるわけなんですね。で、じゃあ砂っていうのは何なのか。それを夫婦関係に当てはめて考えますと、砂というのは感情です。この人が好きだとか、その気持ちの盛り上がりですね。で、それを土台にして、夫婦関係を築いてしまうと、大変なことが来た時に、倒れてしまうと。しかし、信頼関係というしっかりとした岩の土台の上に、夫婦関係を立てていくならば、そのご夫婦の関係はどんなに雨が降っても、洪水が押し寄せてきても、しっかりと立ち続けることができるということなんですね。で、今日は夫婦関係の土台は信頼ということについてお話をしました。で、もし、この話を聞かれて、何か、気づかれたこととか、感想などありましたら、この下の欄のコメント欄にいただければ、感謝です。では、どうもありがとうございました。